よし、行ってくるぜ。脅威は8度目の北伐を行おうとしていた。目標は諸葛亮が6度狙った祁山ではなく東洋。用地祁山の守備を固める魏の当該の裏をかいたのである。果たして東洋城に魏兵の姿はなかった。今度こそ魏軍を打ち破り先人たちの夢を叶えられる。熱気あふれる蜀の戦法にあって夏侯派は一人いぶかしんでいた。あの百戦錬磨の当該がやすやすとこの地を渡すだろうか。門を開け放たれた無人の城、夏侯派にはその城の様子が不敵に笑う当該の顔に見えた。偵察のつもりであったが、この様子ならご詰めを呼ぶ必要はなさそうだ。なあ、この城やっぱおかしくないか。いくらなんでもガランとしすぎだって。ここ東洋はもともと守りの手薄な土地、そして魏の主力は祁山の防備に手一杯だ。用地祁山の軍を割いてまで東洋に援軍を送る余力はあるまい。そんなもんなのかな。ここの兵は皆城を捨てて逃げたのだろう。何せ助けは期待できぬのだから。けど祁山の主力はあの当該だ。嫌な予感がするんだよな。ちょっと様子見てくるわ。悪いけどここは頼んだぜ。なんかうさんくさいんだよなこの城。わざと空にしているような。裏切り者のくせに上出来じゃないか。けど今頃気づいても遅いな。やっぱ空城の警戒を。いやいやいや、冷静に外の味方と合流だ。太陽廃人撃。これが絶対絶命の危機ってやつか。どうさんなら笑い飛ばすんだろうな。きっと勝てると思ったか。差を甘く見ると太陽
私の経歴に傷をつけた。次は許さん。敵将、討ち取ったぜ。これ、トラ戦将じゃないのか。でも、似たような厄介な匂いがしてくるぜ。一か八か、あれに乗ってみるかな。トラ戦将と似たような本だろ。到来し、
負けではない。Thank you.
成果は上がらんな。撤収する。敵将討ち取ったぜ。また生き延びたみたいだな。やれやれ、まだ自由でいられるか。ここが出口か。いやいやいや、今までの感じだとこれも罠。ああ、カクアイ殿の仇。フリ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 、苦しい。息子は聞こえんど。フリフリフリ、ほら、どうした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 。仲良きことは素晴らしきことかな。自由に生きた結果がこれか。戦場で死ねるなんてついてるぜ。あなたは絶対に死なせない。覚えとけ。勝てば官軍、負ければ